はい、皆さんこんにちは。しげちゃんの歌唱レッスン講座のお時間です。今日は寺本圭介さん、オリズル薬局、この曲をレッスンしてみたいと思います。まずはオリジナルキーでワンコーラス、私が歌わさせていただきます。二人寄り添う暮らしを忍び、君に祈りのズルを折る。虫の知らせか頬打つ風に、受けて取れない千羽目の鶴、泣きながら仰いだ夜の空。折り鶴よ羽ばたいてくれ、幸せをいざなってくれ、永遠に果てることはなく。はい、いい歌ですね。折り鶴薬局、寺本圭介さんの新しい曲の中から今日はこの曲をレッスンしてまいります。小田純平さんが作られたんですから、やはりね、なんとなく小田純平ワードが随所に伺いますよね。はい、それでは今日はこの折り鶴薬局レッスンしていきましょう。まあ、これきっと病に倒れた愛する奥さんのことなんでしょうね。そのことを、その回復を願い、まあ、千羽の鶴を折っていくわけですけども、その折ってるこの時にですね、やはりどうしてもこの込み上げてくるものがありまして、なかなかうまく折れないと、まあ、千羽折りを折り鶴を作って祈るという、そういう主人公の姿ですよね。まあ、そんなあの熱い思いにね、心が本当になんとなく祈るような気持ちなんですけどもね、まあ、テンポとしては非常にさらっとこう乗ってきますから、まあ、その悲しみもちょっとこらえつつ、このテンポに乗りながら、少しこう前向きにね捉えて、この気持ちが折り鶴に届けばいいなと、そういう気持ちですよね。まあ、そんな感じをのびのびと歌っていただくといいと思いますから、ぜひね、皆さんしっかりと覚えてみましょう。非常に曲調がいいですよね。歌いやすい曲だと思いますから、これはもうおそらくカラオケファンの方が相当歌われると思いますのでね、ぜひ頑張って覚えてみましょう。はい、それでは折り鶴薬局レッスンしてまいります。オリジナルキーで行っていますね。暮らしを忍び、君に祈りの鶴を折る。虫の知らせ、また同じ繰り返しですね。はい、ね、いいですね。ふうふうはちょっと長いですよ。二人寄り添う、あとの二人寄り添うはテンポが揃ってますからね、こういったところが非常にテンポに乗っていくといいですね。ですから、まあ、自己流にしないことですね。正しくテンポに乗っていく感じが非常にいいと思いますよ。ですから風が伸ばしただけで、あと二人寄り添うというところは、ね、同じテンポで連続です。二人寄り添う、ちょっとテンポよく歯切れよく弾きましょう。くまたくは長いですよ。暮らしをしを、暮らしを忍びを、忍びといきます。
お忍び、君に君に祈りのリのリ、ちょっと高くなりましたけど頑張って、リののあんまり引っ張らないね、つるを折る、つるを、つるを少し区切って折る、そして虫の知らせか、これは先ほど言いましたように2人寄り添うと同じ流れということですね。はい、それでは本日の最初からいっておきます。二人寄り添う暮らしを忍び、君に祈りの鶴を折る、虫の知らせか、頬打つ風に折れない千羽のつる。はい、なんといい曲調でしょうね。非常に心地のいいノリですよね。まあ詩の内容はね、旦那さんがね奥さんにまあ祈る気持ちでこう折ってるわけですけど、まあそれをこう少し噛み締めながらね、テンポに積極的に乗っていくといいでしょうね。はい、そして、虫の知らせか、ここは最初と同じですね。ほうほううつうつ、ほうほううつ風に、風に震えて折れないないない千羽目のツール、前半とよく似たフレーズがこうメロディが流れてますよね。ですから、まあ、非常に覚えやすいと思いますね。千羽目の鶴で締めくくりました。それから、泣きながらで展開が変わってきますね。それでは今度は泣きながらですよ。まあよく似通ったメロディが続いてますからね、覚えやすいと思います。二人寄り添う暮らしを忍び、君に祈りの鶴を折る、虫の知らせか、頬を打つ風に受けて折れない千羽のつる、泣きながら仰いだ夜の空、はい、ここで一回止めました。ではそこのとこ行きますよ。泣きながら、泣きながら、泣きながら、あお、ちょっと音がねグッと上がってますから、ここしっかりとあおとやってみましょう。あおいだ、そして今の箇所ですね。夜の空とね、結構高くテンポを守りながら夜の空と、まあ一番の入りどころですね。頑張っていきますよね。で次もちょっと説明していきますね。ラーッと歌ってて、折り鶴よ折り鶴よ折り鶴よ羽ばたいてくれ、幸せをいざなってくれと流れがきますよ。まあ心当たりはね、夜の空のところを頑張って、折り鶴は結構集中してピシッと入ってくれるようにしましょうね。高音が連続してきますからね、やっぱり前向きにきちっとこう流れを覚えて歌ってみることですね。折り鶴よとちょっと速くなって、でそのまま羽ばたいてくれと歌
歌いまして幸せをとしていざな、いざなってくれといきますからね、まあ、この流れしっかり覚えていきましょう。そして永遠に入りますよ。それではそのサビのところね、いってみます。泣きながら仰いだ夜の空、お水を羽ばたいてくれ、幸せをいざなってくれ、永遠に永遠に果てることはなく、はい、ね、いいですよね。最後のところ本当にいいですよね。では最初からもう一度歌っておきますね。それでは説明の方しますよ。その二人幸せをいざなってくれと歌いましたね。そして永遠を、永遠にというところ、永という発音がちょっとしづらいですけど、永遠に永遠とこうね、永をちょっとグッとえと出すような感じで、永遠にえ、またこの永ですね、これはちょっとだらっとすると永遠にとこうなっちゃいますから、クッとスタッカート的に永遠にとこう出す感じ、永遠にと、永遠に果てることはなく、果てるとしてことはなくと歌っています。はい、それでは通しで言っておきます。永遠の言葉がね、流れないようにしてみましょう。寄り添う暮らしを忍び、君に祈りの鶴を折る、虫の知らせか頬を打つ風に、折れない千羽目の鶴、泣きながら仰いだ夜の空、お水よ羽ばたいてくれ、幸せをいざなってくれ、永遠に永遠に果てることはなく、はい、こんな感じですね。しっかりと覚えてみましょう。とってもいい曲です。